おはようございます。久々の撮影なんですけど、なんでね、ちょっと撮影できなかったかっていうと、実はね、エンジンの調子が悪いんですよ。で、見てもらうのにね、スクエアさんのところで見てもらうのに、スクエアさんの予定が合わなくて、で、やっと今日はね、12月の29日ですね。で、調子悪くなったのはね、12月のね、何日だったかな、4日以降、10日とかそれぐらいかな。で、2週間ぐらい待ってね、ようやく、親父さんのところ、空きが出たっていうので、これから見てもらいに、もう預ける感じになっちゃうんですけど、持っていこうかなと思うんです。で、しばらくエンジンかけてなかったんで、どうかなと思うんですけど、ちょっとかけてみようか。チョーク入れて、バッテリーもちょっと一回充電したけどね。ほら、やばい感じがするよ。この音わかる？アイドリングもね、あんまりしたくないんだけど、おそらくね、カムチェーンだと思うんだけど、回転が上がるとノイズが消えるんだけど、ヘッド周りまではね、行ってないと思うんだよね。ほら、回転が落ちるとさ、大丈夫かな。やっぱね、エンジンのシリンダーの真ん中あたりから音がする感じはするんですね。で、各液パイも触ってもね、どの1番から4番まで熱は持ってるんで、プラグ系じゃないとは思うんだけど、4気筒ともね、ちゃんと生きてて、で、走ってる分にはね、別にそう支障はないんですけど、なんせね、この壊れてしまいそうなこのイオン、ほら、回転が落ちれば落ちるほどでかくなるんですよ。音いいや、もう一個。音がやばい。音があかん音がしてる。で、預けたら、歩いて帰ってこなくちゃいけないんで、スニーカーなんだけど、ちょっと今暖かいから、大丈夫だとは思うな。エンジン壊れないでね、止まんないでね、頼むよ。いやまさに鑑識クラッチになったような音がしてるよ。これ鑑識ですか、 FCR 付きですかみたいな音になってるんだけど、全くそういうわけではないのでね、ドノーマルでね、この音ってあかんよね。
こんな音なんですよ。もうね、信号待ちしてるだけでね、恥ずかしい。ということでね、このまま預けると、まあ、年内は無理なので、オートカムチェーンテンショナー、もう交換すればね、治っちゃうんだったらいいんですけど、これ、ほら、ヘッドを開けて、ね、ちょっと中見なくちゃいけないとか、交換するとか、修理しなくちゃいけないとかなるとさ、まあ、長くなるよ。長くなるしね、お金もかかるし、まあ、しょうがないんだけどね。やばい。あかん、この音。もう親父さんに助けてもらうしかないよね。おはようございます。まあ相変わらずやかましい音が治らなくて、何しか乗んなかったらね、なんか消えてってくれる。うん、そう、期待しました。期待したいけどね、撮ってます。ごめんなさい。ダメです。貴重ですね。ネタ的にはね、確かに。なんすかね。テンショナーが行かれてる、距離的にはそこまで、どうなんですかね、6万キロぐらいで、ね、そこまで異音が出るようなエンジンでもないと思うんですけど、なんか口コミはご覧になりました？情報ではね、まあ壊れないエンジンだっていうね、やっぱテンショナー関係、オートテンショナーの不具合がひょっとしたらあるかもねっていうとこなんですよ。開けて直すようなことはめったにない。10万キロ超えても壊れるようなエンジンじゃないから、まあメーターが合ってればですけど、ということらしいんですよ。まずテンショナー外してみますね。そうですね、テンショナーでちょっと。開けてからなんだテンショナーだったんですか。まあ確かに。たまにテンショナーって自動でこうロットが出ていくんだけど、あの辺固着すると、調整しなくなって。そうだといいんだけどな。